ダメダメ、こんなんじゃもうすぐ芝居が始まるのに。負けるなカリー。お腹が急に。これってひょっとして今朝食べた。毒リンゴ姫、これじゃお芝居は無理だよ。中止ってこと。そんな。大丈夫、私できるから。カリン。アホ、無理すんな。